ですね、誰一人いません。あ、裸隊長みたいなのがおりましたけど、今日は人が少なすぎるので、これはチャンスです。ただ風が強すぎて釣れるか釣れないか頑張ります。では行きます。まずはメタルジグでチャレンジしたいと思います。それにしても風がすごい強いです。強風ですね。はい、アジが来ました。泳がせます。古代です。小さいですね。かわいいです。食われてないですね。今回アジの泳がせに何も来ませんでした。また次回頑張ります。よろしくお願いします。